次。はい、オープニング終わりました。どうも皆さんこんばんは。こんばんは。バニラエジェットでございます。今日は、本日のテーマは、ちょっと待ってくださいね。タイトル長い。自分でも覚えきれないくらい長いんで。ですね。はい、ガーヘッドさん、こんばんは。本日のテーマ、ただいまチャンネル登録者数が、999人なので、1000人耐久タイマーアタックしたいけど、あっという間に終わってしまうかもなので、いつものモンハンワイルズ、タナラタをやろうと思います。はい、よろしくお願いします。うわ、自分で作ってんなっけって思いました。はい。今の心境をもう一回全部サムネに注ぎ込んだ感じですね、今日は。いいよね、この雰囲気。ああ、いつでもどうぞ。よいしょ。見てくの忘れた。お知らせ。イベント。パハラおい、ガーヘッドさんどうぞー。もうね、昨日予測してたことだったらもう何も思わないよ、私は。いつでもどうぞ。ここ。よいしょ。行きたいクエストはあるかな。リデックエレタウ。きれい。では張り切ってお願いしますね。
のこれでいい。あっとっとっと、あ、どこにすごいな。え、嘘？バイマオになってる？どうしも。あ、ほんとだ。ほんとだ。全部見たはずなんだけどな。あ、いいよ、カレンタン。無理しないで。休めるとき休みな。ありがとね、わざわざコメント。よし、オッケー。お、じゃあ、ありがとう、ガーネットさん。終わったから行こう。ね、今ね、よく見た昨日のもそうだから全部見直して、パパッと直して。一緒に頑張ろうね。しまった。ここ。うん、おやすみカレンタン。ゆっくり休んでね。行きましょう。合わせます。やるね。しまった。よいしょ、これだ。何この周知ひどくない？だけど一緒に頑張ろうね。これならスタミナ強化完了です。力の限り。投げ払う。あー、そう。いい流れですよ。ナイス。
ああ、そうだよ。このレステウムの時の後の稲妻を忘れるんだよね。これよりあーくそ、見切りが入んなかった。あっと顔の方ばっか見てる。尻尾見てなかったのに。あーくそ。ごめんごめん、ありがとう。よし。よっ。お、ね。よいしょ。なっちゃった。玉見ろーれ。
よいしょ。うわー、クソ早かった。ごめんね、ありがとう。うわー、いらんもんもらった。ここで食らうかい。おりゃ、気持ちいいこれ。気持ちいい今の。移動してる間に罠を設置。さらにアイテムの支給がありますが、確認を。お疲れ様ー。いやー、といえば今台風が向かってきてるじゃないですか。まるで日本列島を狙うかのように。えーっと
ね、本当にね、全国展開するレベルだよね、あのポーズね。綺麗に全部覆うような感じで言ってるもんね。よし。Tiik, Davalia. Ah, 配布対策って言われてもさ、あんまり、もう、ちょっと来る多めに、早めに、多めにパッととかさ、そういうのでもいいからやっといた方がやっぱいいよね。さて、ほんと何行きましょう。でもしばらく英雄の証はいいかなって思って。もう、しばらくやらなくてもいいかな。アーピア素材でまとめようかな。では張り切ってお願いしますね。英語は竜レベルの本当の高級なの選ぶ。それくらいして言うのは9月。いいよね、この雰囲でーん。通るすだけでもらってよっしゃ、行ってまーす。気。一緒に頑張ろう。よいしょ。目的地に近いね。近いってレベルじゃないか。なぎ払う。攻撃大成功だね。今が攻め時だよ。置いた。
い。加勢します。お手柔らかいや、そうたったごめんって。に来ますね。行きましょう。いいぞ。回れますよ。よいしょ。全然飛ばなかった。アクションだけでかく。くそ。尾上さん、いらっしゃいまって来てくれてありがとうございます。ピッと見てたあとどこだ。よし。ナイス。
疲れ様でした。いい人。ナイス、ありがとう。なんてんをなんたっておーい、どうぞ。一応ハンターネームお願いします。おーい、どうぞお入りください。この人さん以前来てたのね。はい。何行こうかな。ドアヘッドさんの好きやね、行こっか。クエストの受注承認しました。で、以前来てくれてたもんね。覚えてますよ。ってことは、ティット。いやー、なんか昼間とこの時間の気温差がすごいからなんか体が疲れるよね。はい、よろしくお願いします。一緒に頑張ろうね。困難な任務ですが、苦労に見合う成果も期待できますね。
よろしく頼む。おい。大丈夫だ。おー、嘘。谢受大えか。ここセクレットポーチの追加の支給品がありますよ。やあ、ここやだ。私はモンハンで一番強いの壁だと思ってる、本当に。置いとく。ありがとう。助かった。ここやあ、ナイス。もうキーだ世代は。
어디야?気が食ってます。大丈夫です。よいしょ。むずっ。でも助かった、ありがとう。よいしょ。
当に壁だよ。一番超敵は壁だよ。よう動く。終わった。動けない。あうわ何そのらしい。よいしょ。ナイス尻尾。おっと今日やたら乗る日だね。よいしょ。よいしょ。ノリノリノリ違いな気がするけど、お早かった。いやなかなか好きでギャフンっていう人少ないぞ。ナイス。助かる。
早かった。ありがとう。助かった。ありがとう。うわマットンブイ食らった。ありがとう。なあありがとう。待ち添えもらい事故ばっかり。いないのかい。なうなおもう規約もなくなりそうでちょっと。わおはいお疲れ様でした。とといDejen bien más al
て次何行こうかな。いいよね。ああ、いつでもどうぞ。お知らせだよ。なんかリクエストありますか？これさ、マーフィングがちょっと違うんだな。もうね。この絵さんはなんかリクエストありますか？ボブマジ。はーい。ボブマジだから。とリュウとおお。これとボブマジ用で5分。もうね、弓やろうかな。ラグもチャいい調査はいい食事から。はい。行きたいクエストはあるかな。じゃあボブマジやったりも
準備もろもろどうぞお忘れなく。ここ。おいお願いしまーす。どういうポイしてるの？よいしょ。僕までやらなさすぎてもう動作忘れてるんだよ。いざ。よいしょ。嘘、ごめん、ほんとごめん、ほんとごめん。支給品の追加です。セクレットポーチからどうぞ。ちょっと待ってください。ほんとごめんなさい。ちょっと待って。これを使って対決対決。おいで。どこいらん。ピーナなんだ。おうとで
戻す行ってます。支援です。受け取ってください。いい流れですよ。総員警戒、巻き込まれるな。マグナが上がってきている。気をつけろ。少しお時間を。どってだった。あん時あの場にこれがあったらもっと楽だったかね。奴の姿勢を崩しましょう。翼脚を狙って。よし、今行ってます。ここ。何それ。まだ。火は熟した。背を狙え。肩にかけるぞ。収束波流砲に運脈速をつなげろ。この響き玉。転倒したよ。十分だ。これでどうだ。ナイス。これはイエス。ボルマジオスが飛行を。セクレトで足場を伝って追え。絶対だ。頼むぞハンターたち。生きて戻れ。怪我はない？やあ。
ちょうだい。携帯だ。あらん限りの技を振る波竜刀よ。ありがとね。うわ力を抑え込めていないわ。攻撃を続けて。畳みかけるぞ。狙いてる。どこ狙ってたっけ。忘れちゃったよ。攻め時は今。十分に力を抑え込めているわね。あ、カレンさんおはよう。全然いけるよ。仕掛けてくるわ。ありがとう。私の後ろに。いや。暑いです。痛いです。無理です。間に合いません。間に合いません。無理です。ここ。なんでわざわざファビウスあんな遠くで。はい、カレンさんどうぞお入りください。チャンスですね。どうということはない。切り替えよう。スタミナは強化しました。走り回れますよ。
は取ってないんだよねテストだから。いい調子よ。ここ十分に力を抑え込めているわね。大丈夫だ。申し訳ない。攻め時は今。いますよ。仕掛けてくるわ。ここだ。私の後ろに。わてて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 。これで万全。危機回避。全力で当たれ。回復です。演奏の効果を確認。力を抑え込めていないわ。攻撃を続けて。うわっ下流島よ。と。あ、でも待て。なんえごめん。ちょっと遊びすぎちゃってごめん。ご無事で何よりです。足りないものがあれば補充していってくださいね。ドローンで検知でいこう。
無言でリベンジを張ろう。よいしょ。では張り切ってお願いしますね。Lagun mo chale, spindi. よいしょ。ピン。何でいこうかな。5分ってほんと迷うんだね。うわ私の使う武器は全部戦いづらいんだもん。はい、ルベンチお願いします。コンクエストセーフ。みんな体勢を整えて。一歩前に出やがって。
からうわみんな頑張って倒れ総員警戒巻き込まれるなマグマが上がってきているわ。気をつけろオルマジオスの背負ナイえスいい流れですよ。中途半端に結束をつなげろたまには私も運ぼうかな。チャージあみんなやってる私がよ狙撃完了。次うわーもうほんとキラありがとうね身を失うわけうわあったそうですね。これならせやチャージは最大だよっあ、じゃあこのおじさんお願いして使えそうなら使って。着きましたね。完了です。よいしょ僕マジを去る飛行をセクレトで足場を伝って追えここおっと、使用時ですかね。決体だ。やーここ
強化完了です。力の限り。まだいけるな。十分に力を抑え込めているわね。待ってだとジャスト回避がないからあれなんだよね、納刀が間に合う。攻め時は今。ここだ。私の後ろに。よいしょ。ありがとう。うわ、こういうのはほんと嫌い。こういうの見てる人わかる？このさ、居合の後の硬直して動けない時に爆発するこのイライラ感、見てる人ねえ。全力でかかる。よいしょ。小型波竜刀を使います。この響き玉。うわ、ほんとこのこいつつらい。僕勝ちじゃなくてヨーガのほんとつらい。力を抑え込んでいるわ。いい調子よ。kunststücke Johan. これを使う。流れに乗りましょう。それくらいヨーガの大好き。十分に力を抑え込めているわね。今だ。この身がちぎれようと構うものか。あー、ない。攻め時は今。
いらん。よかったね。納得。ほんとこいつらいら。ほんと口の中ポジション打ってやる。です。小さ。器の小さい人間。器の小さい人間に見えてしまう。ダメだ。ボウガンであそこ。はい、この歌ありがとう。また遊びに来てくださいね。はい、お疲れ様でした。あ、ロビーじゃない。何行こっかな。はい、またお声掛けください。なんかリクエストある人。はい、どうぞ。じゃあカレンさん、上がっていいよ。どうぞどうぞ。
今じゃご飯で遊べないな。違う武器とかクエストの受注承認しました。でしょ。そういうってあとじゃあお願いします。一緒に頑張ろうね。やあ。4人の成し遂げられるのはあなたしかいません。オートビーショーしてく。留守番しようかな。あぶっ。見ながら見えない。よいしょ。回復した。よいしょ。
頭いい。あ、嘘。飛んでくれた。あ、嘘。動けんし。ごめん、死んだ。よし、お風呂。ほんとしつこい、しつこい、ほんとしつこい。嘘、よくなかった今。でも回復したいんだけど。よいしょ。よし、オッケー。あ、やば。うわ、ありがとう。うわ、うわ。よいしょ。なんだ、タイミング合わない今日全然。タッチに変えてくる。うわあ、遊びでやるレベルじゃねえわ、やっぱ。どこ？あ、トムさん、オッケーですよ。どうぞどうぞ。アイテムでしょ。ここ。はい、どこを入ってください。やあ。
こっち狙い？でも多分どっち狙いかわかんない。よいしょ。わたたた。罠を設置。モンスター注意を聞いてみるね。よし。うわ、嘘、わかんのそこで。よいしょ。ちょっと見てらー。あ、オッケーオッケー。任せのー。オッケー。あ、やば。うわ、いった。柳葉さんか。こんばんは。通称シューズでありがとうございますと。こんなナイスとこ。やば。あー、とんまいです。ご無事で何よりです。足りないものがあれば補充していってくださいね。私リベンジプリベンジ。
いくぞ。あ、了解でーす。じゃあ結局3人か。では張り切ってお願いしますね。うん、ゴーヘッドさん休むなら休んでいいよ、別に。無理しなくていい。大丈夫、大丈夫。大丈夫？心を落ち着けて集中。トンさんとやるのも久しぶり？そうでもない。一緒に頑張ろうね。一緒に頑張ろうね。おー、そうだっけ。やあ。やあ。当たるの？動けないって、こんな隅っこでやられちゃう。よし。いや、見てらー。嘘。てか今コントロールないですねって。ここ。さらにアイテムの支給がありました。どうぞご確認を。ここ。なんかこいつの挙動おかしい。読みづらい。
となんか調子出ない。いや、とにかく食らうの？今の何食らったの？何それ？うわ。ちょっとアイテム取ってくる。注意を引いてみるね。やあ。ここ。やあ。倒れた。これなら。うわ。です。4枚です。こんなとこ一体何？なんでこいつしつこやってんの？やばっ。うわ。
どれもういいや、回復しない。見えないし。全集中できますね。罠を置いた。任せろ。周囲を引く。持ってないじゃん今。よいしょ。うわ、腹立つ、すごいの。うわ、何それ。あーやあ
てないのこっちに。またこういうおまけをほんとさっきからダメだ。よいしょ。助かったぜ。ありがとね。罠を設置。注意を引いてみるね。よいしょ。よいしょ。助かったぜ。ありがとね。いや
間はすっごい長く感じた。ちょっと私もちょっとだけ休憩もらいます。さすが疲れてきた。はい、トレンさんおやすみ。お疲れ様。Dick, da valia. はい、トムさんもお疲れ様でした。トレンさんおやすみ。いやな、とっぷりだね。なんか、なんだろう、僕待ちで集中力切れたかな。いや、でもカレンさん大丈夫？スパチャありがとう。ゆっくり寝てね、カレンさんね。うん。わあ。ほんとなんかどっと疲れが出ちゃってん。
と最近さ、ワイルドの参加型やってて思うんだけど、アイスボーンの時って結構まだやりたててっていうお手伝いしまったよっていう人が結構いたんだけど、ワイルドっていないよね。参加型やっててそういう方が来るの。だからさ、クエストの難易度もさ、結構強弱はっきりしててさ、ちょっとやりやすかったんだけど、結構さ、ワイルドって、もう結構やり慣れた方が結構多いからさ、結構難易度高いの多いから、結構あれだよね。もう1年経ったんだっけワイルド発売されて。もうそんな経つの？ねえ、ハンターランク高い人もそうだけどさ、別に低くても全然参加してもいいと思うんだよね、私的には。ハンターランクは全てじゃないからさ、別にモンハン好きでさ、参加してみたいなと思う人いたら全然参加してもらっても全然いいと私は思うんだよね。あ、去年の2月なんだ。2月末。そっか、もうそんな経つんだ。うわ。ではね、今本当にさ、モンハンやりながらも考えてるんだけど、どうしようかなと思ってて今。本当に今日のサムネの通りなんですけど、999ってさ、なんかやりづらくてさ、1000人登録者達成でさ、もうあと1人じゃん。なんだなんて言うんだろう。私がさ、リスナーさんだったらさ、そのさ、1000人目をさ、あれ死んでさ、迎えるみたいな感じしちゃってさ、なんかさ、みんなさ、登録しづらくない？なんかね、なかなか増えないっていうかさ、今ここで止まってる時点でさ、俺、もしくは私が押した1000人目、1000人じゃん、ちょうど、みたいなさ。そういうのもあるのかなと思った。
そうそう、キー版だから逆に登録しにくい。特に1000なんてね。大体さ、YouTube でさ、配信者始めは1000って結構な節目じゃん。この配信だってさ、始まる前は1000人に戻ってたんだよ。今、さっき見たよね、また999に戻ってたから。やっぱさ、いろいろあるのかなーって。バクリな打天使ゼロムスタン初見さん来てくれてありがとうございます。はじめまして、バニラエレットと申します。よろしくお願いします。じゃあこれで見つか。では張り切ってお願いしますね。ディーク・ダバリアアーブランといたからちょっとボーガンで遊ぼう。トマさんの一番トゥークとおい、ライトもー。やあ。おい、よろしく。任務を成し遂げられるのはあなたしかいません。一番の強敵がさった。やあ。ここ。よいしょ。期待に応えられるよう自分も頑張りますよ。よいしょ。
確かにそう。演奏体力回復。あーよく動く。本当に一番強い気がするわ。さて状況を確認しましょうか。チャンスですね。傷を癒しましょう。ご用心ください。狙いず。希少な急激に変化を。弱っていますね。あ、そんなだ置いてきちゃった。おい、2つも。順調です。この調子でいきましょう。
とけたらレッド結構戻ります。あ、やば。こっちか。あ、誠さんいらっしゃい。うわ、なにそれ。いや、まだ1000人いけないと思うよ。誠さんでもスパチャありがとうね。終わった。あ、言ってた。でもね、昨日もそういう状態でね。あいた。数減ってたからもういっかって。
もう行こうか。背中に待ってよ。今までそうなんだ。あ、よし。お兄のモットーののんびりエンジョイでやってくよ。あれどこだっけ。こっちか。お、どうしよっか。了解です。いってらっしゃい。よし。ちょっと早かったな今。
あくそ。ありがとう。ウィッなんうわ横道だ。嘘、そこ当たる？ありがとね。助かったよ。ありがとね。です。
けた。いやー、場所が悪すぎ。邪魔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 。うわ、ドンってはもう最悪、もうほんとこれ。飛ばしょ。まああいつは動くが本当だ。今頃謝ったって許しません。
ダイヘッドさん、また昨日と同じパターンになってんだけど。これまた多分 YouTube 側で削られると思う。なんかさ、これで喜んでもそういうのされてさ、1000人ついちゃうとさ、またなんかシュンってなっちゃってさ、いいよね。あれなんだよね。はい。素直に喜べない今。皆さん素材集めに協力してくれるそうです。わかりました。お知らせだよ。寄ってってやあ。そう。なんだろう。まあ、よっぽど立ち悪い人はそこまで悪い人いないと思うけどさ。ね。後で解除して。ねえ、そんな人いないとは思うけどさ、よっぽどね、興味ない限りは、配信見に来たりはしないだろうって。もう少しね、登録者の数が増えてたら素直に喜べるけどさ、そのまたギリギリのところでまたねえ、今日と同じことが起きたりするとなんかああ、そういう人もいるよね。今ね、大体ね、参加型って登録してからコメントって感じだもんね。今なんて
45分か。でも今の心境だと面白いお話とはできないんだから、今。モンハンやってるんだってね、半分朝の出来事のね、気分転換も兼ねてるからね。ああ、ゼロムスターありがとう。なんて言うのかな。昨日もね、昨日ゼロムスターは今日初めて来てくれたからお話ししてるんだけど、昨日もさ、モンハンの配信でガンヘッドさんたちと遊んでた。その時も1001人だ。ね。やったわ、1000人いったと思って、みんなでイエーイってやってて、売ったのね、今日朝起きた999に減ってて、なんかさ、あと一人だとさ、なんか耐久とかもさ、1000人と登録者あって、達成まで耐久とかもさ、してるなくてさ、一人だと、ただ登録する人になんか、申し訳ないっていらっしゃってさ、難しいんで、本当にこのあと一人っていうのが難しくて、朝どうしとくかなって今日仕事しながらも考えてたんですけど、配給にするにだって一人だもんなーとか、普通にモンハンの配信でいいやーと思って、ちょっと現在の心境をサムネにバーっと書いてサムネにしたんですけど、いや本当にね、難しい。なんかね、X で教えてもらったんだけど、ね、ガーネットさん、サムネから複雑な心境であるとは察した。出してくれただから、難しくてさ、今日はもう昨日達成したからってことでもうお祝い配信にするか、また、募集
募集じゃないな。うん。登録者、もう、安全圏にまで、というのはやらないでおくかって、もうめちゃくちゃ考えてたんですよね、今日。あ、X もありがとう。私、X のさ、フォロワーとフォローの、増やし方が全然わかんないんだよね。ゴアヘッドさ、X やってたんだ。それも初耳だ。ありがとう。あ、で。売ったけん。でも見る線でも全然いいんじゃない？どっちかっていうと私も見る線だもん。知り合った配信者さんをいいねしまくってたさ。今、立ってきてたまことさんとかさ、いろんなポストをいいねしたりさ。今しか行けないクエストがあるね。はい、またお声掛けください。どうしようかな。今日はもう1時で終われちゃうかな。今週の配信予定も決めないと。そんな。
しょ。じゃあ、どうしようかな。どうぞ。今日外じゃ締めに入りますかね。なんか、向こう、今日は、なんか、歌っての気分でいいね。で、本当に喜んでいいのかなという。いや。こんな感じなんだろう、本当嬉しいんだよ。嬉しいんだけど、本当になんか複雑で、なんか。言葉にならない。よし、じゃあ今日はこれで締めて、ちょっと旅をして寝まーす。あ、ちょっとは、気分てか違うゲーム配信しようかな。はい、バーヘッドさん最後までありがとうね。ダロンさんもありがとう。もちろん今見ている皆さんもありがとうございました。じゃあゆっくりお休みください。あと台風でもできてるので、皆さんね、十分、その準備して、ね、無事にお過ごしください。じゃあまた明日お会いしましょう。お疲れ様でした。エンディング。おやすみ。